タルカワ通行差道路標識、タルカワ通りとは、北海道札幌市テイ区にある、札幌県都市計画道路である。テイ駅西通行差店より、下手イ通行差店付近までは、前田川と並走し、それ以北はテイ戸高川と並走する。テイ区内では、古い歴史を持つ通りである。1925年に改作されたテイ戸高川に、沿って伸びており、 昭和の初め頃には山口地区の農場や進化は川口付近にあった小樽内の集落に通じる唯一の道として使われていた。雨が降るとひどいぬかるみになっていたことから当時付近に大量に自生していたわらびを取りに来る人から入場料を徴収しその収入を使って砂利を敷く方法で改良が行われた。付近の空中写真によれば戦後まで丁寧危機川には 石川リテイネと樽川通りの他に目立った道路が見られない。以前のルートは、久木橋でテイネ戸港川を渡り、それ以北はテイネ戸港川の砂岩を進み、新川砂岩を経て山口本通りに接続していた。2007年から2011年にかけて、前田二条前田9条の区間の歩道のバリアフリー化工事が行われた。テイで見つけた、 手稲の話 Q、わらびで直した道路、樽川通り周辺の空中写真地図、空中写真閲覧サービス。ありがとうございます。